私は前です。インドア的に時の主です。今日は2025年の9月の17日、水曜日です。腕立て始めましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、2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 3、34、35、36, 39、40、41、42、23、34、35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 23, 34, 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 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41,